月の実は攻撃で、はい、ありがとうございます。よくいらっしゃいました。だから、多分これも、スパイスですね。ありがとうございます。Спасибо. Спасибо. До новых встреч. Спасибо.